今日お話ししたいのは、嘘をついている自分に気づくというお話です。嘘をついている自分に気づくってちょっと不思議なフレーズだと思うんですけど、先日もね、他の動画で自分はね、もう絶対受かります、絶対俺頑張りますからとか、もうしょっちゅう頑張ります頑張りますって言ってる人ほど、実は不安を拭いきれていなくて、なかなか成功イメージが描けないからこそ、その不安を吐き消すために頑張る頑張るっていう言葉で自分を奮い立たせようとしているっていう話をしました。つまり彼は嘘をついているわけではないんだけれど、そういう意識はないんだけれど、本当に自分が思っていることとは違うことを言うことで、自分の本当の気持ちを覆い隠そうとしている。もっと言えば自分すらも気づかないようにしようとしてたわけですよね。で、それと全く同じことが実はいろんなところで起きています。それこそほら、喧嘩とかをするとね、感情的になってついいらんこと言ってしまうでしょ。で、そうするとなんかね、思ってもないようなことをポロッと言っちゃって、なんかしなくてもいいような喧嘩とか仲違いとかね、絶交とかしてしまった経験がある人っていうのはそんな少なくはないと思うんですよ。で、そういうふうなところからも分かるように、私たちが使っているこの言葉っていうのは実は結構曖昧な存在だったりします。今私がこうやって話してるのも、リアルタイムで考えながら話しているというよりも、なんか口で出た言葉で改めて自分で、あ、なんかこんなこと考えてたんだって思うようなこととかもあるわけですよね。だから言葉、何かを話すって実はすごい不思議な現象なんだっていうのを考えてほしいんです。で、最近私が生徒さんに話したのはこういう言葉なんですけど、これね、多分しょっちゅう使ってる人は多いと思うんですよ。信じる。信じるという言葉を聞いて、もちろん皆さんポジティブな言葉だと思うと思うんですよ。俺はあなたのことを信じてるから、私はあなたのことを信じてるよって。で、自分のことを信じるっていうのもあるよね。自信を持てとか言われるんだけども、で、例えば自信を持てってどうやったらいいんですかね。考えたことありますか。自信持てって言って、自信持てよって言われても、自信どうやって持てばいいのみたいな話じゃないですか。よく考えた。で、信じるって言葉を使うことの背景、裏側をしっかり考えていくと、実は信じるの反対の言葉って何ですよね。疑いですよね。信じる、疑う、まあ疑うですけど、もし 100% 疑う気持ちがなければ信じようと思わないはずなんですよ。わかります？疑う気持ちが若干でもあるから信じるっていう気持ちが生まれるんですよね。いやいや、そんなことはないって、自分はそういうふうにちょっと疑う部分もあるけど、絶対そんなことはない、だからあなたを信じてる、信じてる、信じようとしてるんですよね。信じようとしてるってことはちょっとでも疑ってるでしょ。で、そういうことを考えたらキリがないでしょって言われるかもしれないけれど、そういうところはどこから来るかっていうと、実はね、潜在意識なんですよ。潜在的に自分が相手のことを疑ってたりとか、自分の結果ね、頑張ってることの結果を不安に思うからこそ信じようという気持ちが生まれるんだっていうところにフォーカスできると、ガラッと変わるんですね、考え方が。だから信じるってすごい不安定な言葉なんですよ。で、信じるの言葉を私は使うなって言ってるのはそういうところで、じゃあ代わりにどういう言葉を使うのかっていうと、この言葉を勧めています。決める。例えばね、もうこの動画を撮っている、もう明日は熊本県でいう公立高校入試の後期日程が行われるんですけども、まさにね。で、そうすると明日力を発揮できると信じるって言うとすごい不安定なんですよ。なんかいかにも不安のような感じがしてね、なんか自信を持って受けようと思ったって自信の持ち方はよくわからない。でもいざ決める、明日はもう完全に 100% 自分が今まで努力してきた結果が出せる、今までの努力の蓄積をもう 100% スムーズに出し切れると決めるわけですよ。決めるとどうなるかっていうと安心するでしょ。もうだってどうなるかわからないじゃないですか。未来はどうなるかわからないもののためにね、どっちに転ぶかわからないけども、いい方に転ぶと信じる、中途半端な感じしませんか。どうせわからないんだったらもう決めちゃえばいいんですよ。もう大丈夫、うまくいく、もう自分の今までの力は 100% 出せるってもう決めちゃうんですよ。決めちゃえば安心して頑張れるでしょ。そこなんです。信じると
100% で頑張れないんです。決めると 100% 出し切れるんですよ。なので、あの皆さんのね、日頃使っている言葉の裏側に本当の自分がいるはずなので、その本当の自分に意識を持ってた時に、あ、これ今までポジティブだと思ってたけど、それで自分のネガティブな気持ちを抑え込もうとしてただけなんだっていうところに気づけば、あの実は使う言葉が変わっていく、使う言葉が変わっていけば、実は私たちはその発した言葉でまた自分を洗脳しているような状態になっているので、そのサイクルがポジティブスパイラルに変わるわけですよ。だから、あの本当に使う言葉、あのしっかり考えて使ってみてください。で、できれば信じるという言葉、大事なところ、もっと言えば自分自身のことについてはもうあんまり使わず、どちらかといえば決める、自分は絶対にうまくいくと決める、その日は絶対に私は今までの努力が出し切れると決める、自分の人生は大吉だと決める、自分は絶対にどんなに時間がかかっても10年後20年後には必ず成功していると決める、だから私は頑張れています、決まっているから。決まってるかどうか、決まってないからこそ不安で、その決まってないことに対して気持ちを盛るより持っていこうとする、信じるという気持ちよりも決めるのが絶対いいので、はい、皆さんもぜひですね、言葉のね力試してみてください。